はい、今度はちびちゃんも高専やりたいって言って、ね、ジャックさんを押しのけて、俺がやる、俺これ好きなんだ、そうなんだ。まあね、おしっこ年中垂らすから前少しやっといた方がいいよ。ね、そういいよ、いいよ、乗ってな。高専好きなんだもんね。いいよ、ねんねしてな。はい、お気に入りです。ちびちゃんのお気に入りです。はいなんか自分でペロペロは何なんでしょうかね。自分でね。はい。